こんにちは、僕ゲームでございます。ミラプレ2020動画やっていこうで、今回はメイン選手仕様、こちらの FP フェデリコキエザ、FP キエザ使っていきたいと思います。週刊 FP のね、ネイマーだったりティアゴアルカンタラ、モントユーノ選手出たんだけど、本赤、サブ赤、第3のこと全部外してですね、最近メイン選手仕様の動画ですね、週刊 FP 特に出せてなくて、セリアの投票 FP から投票したフィオレンティーナ所属のね、FP キエザ、この選手がですね、まあ、投票 FP の中でもね、群抜いて強い、レベルで超有能選手だと思うので、でマックス総合値97までね、伸びるんで、オフェンスセンスね、まずサイドの選手にしっかりここあって、ボルコンドリ、ボールキープ、高い。高いぞ。グランダーパスもうまいんだよね。一定力もしっかり88まであって、ここのスピシュンともに95、一瞬の速さ、推進も兼ね備わっており、キック力90、インパクトもあります。スタミナ94あるんで、まあ、なかなかウイングの選手でスタミナ94っていないからね。アグレッシブネスも高い。だから結構奪われた後とかね、がっつり守備ですぐ切り替えの速さもあるので、まあ、逆足頻度精度もね、33と、高いのでね、キエザいいですね。切るまでいいからね。ダブルダッチ確定出して、根幹持ちからのミドルシュート、ワンタッチシュート、さらにスルーパスを持ってる。でチェイシングにピンポイントクロス、このチェイシングからアグレッシブネスのね、高さもかなりのコンボになると思うので、長所もね、ドリブル、グランダーパスに関してはマックス、プレイスタイルはウイングストライカーなんで、まあ今回ね、初期ポジションを右ウイングで起用していきたいと思います。めちゃくちゃ有能選手だと思うんでね、今回キエザで、まあ、ドリブル突破からね、ゴール目指して早速メイン選手仕様をやっていきたいと思います。いきましょう。試合で上で総合中じゃな、キエザいきましょう。 FP キエザ、よし、 OK。 調子普通で、まあ、ベンチのところもし悪くないですね。ただキミッヒのところはバラン行こうかな。でクリバリ右のサイドバックのところで起用して、あとはいいかな。そうですね、キエザでドリブル突破から得点の方を奪っていきたい。お相手がポグバ、エリクセン、モドリッチですね。よろしくお願いします。よし、ということでいきましょう。キエザね、ダブルタッチがあるのでかいですよね、やっぱウイングのところで。きた、いや、いい動きしてる。ナイストラップ、いっけ、キエザー、レッシュー、きた、いや、いい動きしてる。ナイストラップ、いっゲーザーレッシュー、いや、ナイストラップです今のは。胸トラップのところしっかりいけたね。キーザがよく決めてくれたと。これカウンターですね。チアゴシーバー来るけど、ちょっと外に行きながら、ここキエザ、もう一個、うわ、モドリッチが立ちはだかるか。よいしょ、いや強いな、マジで強いそこで勝てる。よいしょ、いや強いな、マジで強いそこで勝てる。いや、このキエザのね、推進ってやっぱあそこで負けない強さですね。一回でも多分取ったと思ったところでキエザがグッて出てくるんで、そうですね、しかもちょっとウィングサイド中から外から中に来る感じですね。クロスがマジ怖い。オッケー、寄せよう。エリクセンミドラル、やばいぞ、これ寄せた方がいいよ。ちょっと今は守備の時間帯、よし、ここでしょ、オッケー、前半2エザ、ナイス、キエザ。しゃあ、行こう、このままね、ハットトリック目指してね。まあ、キエザ、使いやすいですね、非常に。まあ、あと、しっかりやっぱ、決定力とかも高いからね、それもありますよね。これを狙いたい。ナイス、ベイラ。行くぜ。フィネスドリブル。中ね、これ。ここ出してあげて、クリバリで頑張って、キエザがね、いいポジション取ってるんですよね。ここ、いや、これはクリバリ来るか、取れるね。よいしょ、負けない。よいしょ、きたー、キエザ強い。ナイス、
いやちょっよいしょ、負けないよいしょ、きたー警察ーさ、いやちょナイス、キエザということで、もう ドリブルが強い。多分ウィングの中でもね、スタミナとかが非常に多い方なんで、ワンツーとかパスアンドゴーとかどんどんやっちゃってもね、大丈夫な感じだからね。これちょっとセカンドプレスかけながら、でクロスがね、多分来そうだよね。あーうまい、それはちょっと逆取れたけど、クロスは、いやマジか、ロナウドか。ちょっとここで逆疲れたな。そう、ここで外、まあ、中疲れが思ったけど、やっぱりクロスのとこ、う強いな、ロナウド。そしてキャー、ロナウド、さすがのヘディング力。キエザ系でいこう。おお、神すぎるだろ。キエザ系でいこう。おお、神すぎるだろ。キエザが暴れております。スライド、ダブルタッチ。いやー、これキックフェイント最後入れたら、いやいや、いっさ最後気合で行ったんですけど、ただ4対1、ナイスキエザ。クピーキエザも言うことない活躍でしたね。ここね、メシカの登る。これ、後ろ向きのトラップやばすぎじゃない？なんか、これ胸トラップは初めて見た形というかね、なかなかこれトラップできないからね、いろんな選手。ここ胸トラップからしっかりね、インパクトもあると。そしてまあ2点目ね、ここ1回ね、負けたかなと思うんだけどね、ここで勝てるのがね、キエザですからね。はい、ということで、キエザですね。もうちょっと最高の活躍と言っていい。2試合目ですね、ちょっとやっていこうかなと。このね、キックフィントもかなり良くてね、まだまだキエザドリブルから得点の方を狙っていきたいと思います。行きましょう、レッツゴー。じゃあ、今度行こう、キエザ FP、またゴー。よし、ナイス、絶好調は熱いぞ、これ。ただ、ネイマールが、普通保てんで、リシャリソン絶好調、起用していきましょう。あとは、バリオス DMF からのフォーデンで、後半、アランとか入れていきたいですね。で、バランをこうして、クリバリ右のパターンでね、この試合も行こうかな。よし、頑張っていく。さあ、お相手が、CS ルカクですね、これ。で、ネイマールは、自分と同じくサラーいて、デプライネ、ビダルにベッカムかな。よろしくお願いします。シャイコーデグでね、ここでね、絶好調を引いてくるあたり、キエザ分かってますね、これ。分かってるね、と。さあ、で、ここでフォーデン当てて、ここからサイドから上がってくる。よし。で、これもう左足で行っちゃうみたいなね。結構ね、あれいけると思うんだよね。きたー、内防。キエザいける。これで外から行く。これをね、いや無理か。OK、ただあのパターンもできるんでね、やっぱスピードがあるんで。よし、ナイスダブルタッチ。キエザかわして、うわー、うめえ、その私上げは。いや、いいよ、ニア。よしよしよし、ナイス。いいよ。いや。よしよしよし、ナイス。よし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 。やっぱ絶好調の時は得点決めていきたいと。さあ、ここは、ルカクがね、怖いっすよね、やっぱ。マジか。あぶねえ。ルカク、あぶねえ、死ぬろ。いや、ルカク怖いっすね、やっぱ。で、ワンツーでいい。ナイス。いやー、硬いな、やっぱ。簡単にはいかないっすね。いや、キエザ、えぐいっすね。やっぱこの辺いいね。さすがの。お、あるよ。行こう。えぐります、これ。えぐります。
よし、オッケー、オッケー。ちょっと自分で行きたかったけど。よし、オッケー、オッケー。ちょっと自分で行きたかったけど。いや、あそこのキックフェイントでね、自分で行けたらもう完璧だったけどね。ただね、得点最終的にリシャルリソンが取ってくれたんで言うことないっすね。よし、ここもと言いたいところだが、ここでお相手が切断かな。お相手が切断勝ちですね。 FP 消えた、ナイス。ということで、まあ2試合目のところはね、結構課題試合の中でね、まあ、非常にあのスキルもいいし強い選手かなと思うんでね、投票 FP でね、ぜひ当たった方使ってみてください。で、まだ持ってない方はね、投票 FP 登場してるんでね、キエザぜひ狙ってみてください。ということで、今回ご視聴いただきありがとうございました。 FP キエザメイン選手塩でした。また会いましょう。さよなら、バイバイ。ご視聴いただきありがとうございました。もしよければチャンネル登録、高評価、コメントの方もよろしくお願いします。では皆さん、また会いましょう。ドスクイピーポー。